こんにちは、立花総裁の高橋です。当社はふじみ野市川越市を中心に葬儀のお手伝いをさせていただいております地元密着型の葬儀社です。当社が保有いたしております自社式場メモリアルホールふじみ野は、家族葬から大型葬まで対応しております葬儀式場です。大切な方と最後のお別れにふさわしく洗練され格調高い空間のご提供をお約束いたします。メモリアルホールふじみ野は、東武東上線上福岡駅から徒歩10分の場所にあり、アクセスが大変良好です。また大型駐車場も完備いたしておりますので、ご改装の方に大変喜ばれます。また施設見学、事前のご相談を無料にて随時承っておりますので、ぜひご利用ください。葬儀のことなら立花総裁にお任せください。24時間365日迅速に対応いたします。ありがとうを形に。